こんにちは。チベット This Week ではチベットやダライラマ法、そして中央チベット政権に関する1週間のニュースをお送りします。それではまずヘッドラインを見ていきましょう。ダライラマ法はインド元副大統領ジャグディープ・ダンカル氏と面会しました。中央チベット政権は公式の標準化されたチベット国歌を発表しました。チベット舞台芸術団ティーパーがメンチュカから学生12名を画期的な文化振興事業の一環として受け入れました。今週も慈悲の年を祝う各地のイベントを報告します。今週火曜日、ダライラマ法14世はダラムサラのご自宅において、インドの元副大統領ジャグディープ・ダンカル氏とそのご家族の謁見に応じられました。会見の中で法は、インドの豊かな宗教的多様性に深い敬意を示され、67年間の亡命生活の中で、インドの自由で民主的な環境を非常に高く評価してきたと述べられました。ダンカル氏はこの面会を祝福に満ちた忘れがたい瞬間であったと語り、世界で最も尊敬される人物の一人にお目にかかれたことは大変光栄であると述べました。For us, it's a blessed moment, face to face, enlightening, never to be forgotten moment, to be in the company of one of the greatest figures on the planet. ダライラマ法は現在も世界各地から訪れる1日300人以上の訪問者の謁見に応じ、祝福を授けられるなど、日々の公務を精力的に続けておられます。中央チベット政権は第17期チベット亡命議会による画期的な法案採択を受け、チベット国家の初となる公式標準版を発表しました。標準版チベット国歌は合唱版、同唱版、楽器版の3つの形式で提供されており、中央チベット政権の公式ウェブサイト及びチベットテレビの公式 Facebook ページと YouTube チャンネルからダウンロードできます。また国歌の楽譜と数字で音を表す番号譜も公開されています。これらのバージョンは第17期チベット亡命議会第11会期においてチベット国旗、国章、国歌の使用に関する規則及び規定が採択されたことを受け、3つの形式によるチベット国歌の公式標準版として制定されたものです。先週土曜日、チベット舞台芸術団ティパーはヒマラヤ地域の文化遺産の保存と振興を目的とした特別プロジェクトの一環として、アルナチャプラディッシュメンチュカ出身の12名の学生を正式に受け入れました。宗教文化省のトゥンドゥルドジェ事務局長が主賓として式典に出席し、チベットの宗教、文化、言語を守ることの重要性を強調しました。また、アルナチャプラディッシュ政府の教育、議会、農村事業、観光、公共図書館担当大臣であるパサンド・ジェソナ氏からの感謝状が紹介され、この取り組みは相互理解と協力を促進に向けた意義深い一歩であると評価されました。この活動は文化保存を支援するだけでなく、チベット人社会とアルナチャプラディッシュの地域社会との絆をさらに強めることも期待されています。
世界中のチベット人及びチベット支援者たちがダライラマ法の90歳のお誕生日を記念する慈悲の年を祝う中、ダラムサラ、北米、オーストラリア、英国のチベット人たちは、写真展、文化交流会、清掃活動などを通じて祝賀行事を行いました。ダラムサラではチベット亡命議会が今週月曜日、アッパ TCB チベット子ども村において、民主主義ダライラマ法からチベットの人々への贈り物と題した3日間の展覧会を開催しました。この展覧会にはアッパ TCB の生徒及び教職員750人以上が来場し、法の生涯にわたる貢献、チベット民主主義の発展と進化について理解を深める有意義な機会となりました。北米では北米チベット協会連合参加の週末学校による初の文化競技大会が2026年4月4日、ニューヨーク・ニュージャージーチベット人コミュニティのプンゾク DC コミュニティホールで開催されました。ワシントン DC チベット事務所のナムギャルチュル代表は中国が最近施行した国家統一を推進する政策について懸念を表明し、チベット人はその背後にある文化的同化の意図を認識すべきだと述べました。また、チベット語の重要性についての法の最近のご教示を引用し、新たな決意と取り組みを呼びかけました。大会の結果は、北カリフォルニアのナムチュイギャルセ学校が優勝し、ボストンのリグネイ・ケンゼルリンが準優勝、シカゴ週末学校が3位となりました。この競技大会には、北米各地の10校から300人以上の学生、教師、保護者が参加し、クイズ、討論、スピーチ、合唱、グループダンスなど6部門で競いました。チベットの若者たちのチベット語と文化への関心を高めることが目的とされました。このイベントは NATA として知られる北米チベット協会の第23回総会で採択された決議に基づき、チベット事務所とニューヨーク・ニュージャージーチベット人コミュニティが共同で開催しました。オーストラリアでは先週木曜日から4日間、ニューサウスウェルズ州ニューカッスルで第14回オーストラリアチベット青年団結カップと第3回チベット週末語学学校文化交流会が開催されました。ニューカッスルチベット人コミュニティが主催し、オーストラリア各地から160名以上のチベット青年とコミュニティメンバーが集まりました。ニューサウスウェルズ州、クイーンズランド州、ビクトリア州、オーストラリア州と特別地域のチベット人コミュニティからは、サッカーチーム5組、バスケットボールチーム16組の合計21チームが参加しました。サッカーではシドニーハッスルチームが優勝し、バスケットボールではシドニーチョルソム及びニューカッスルチグドリール女子チームが優勝しました。第3回チベット週末語学学校文化交流会では赤間信介代表がチベット青年たちに対し、チベットのための活動に引き続き尽力するよう呼びかけ、言語、アイデンティティ、文化的伝統を守る重要性を強調しました。イギリスでは先週土曜日、慈悲の都市秘書委員会がチベット平和庭園において地域主導の清掃活動を実施し、チベット人コミュニティから30人以上のボランティアが参加しました。参加者たちは通路を掃き、ゴミを拾い、中央のマンダラ像を洗い、生い茂った茂みを刈り込み、庭園を清潔で快適な空間へと整えました。清掃活動後には、釣りヤンキー代表の主導により15分間の祈祷会が行われ、慈悲と思いやりをテーマにした祈りが捧げられました。これで今週のニュースは以上です。チベットテレビをご覧いただきありがとうございます。